はい、どうぞ。バッテリーの位置が移動するな。GC 乗ったことあるんだよ。GC じゃ前やって生でも行った時にもうちょっと前だった。俺も東から来て持ってこい。今日はこの中に隠れてる。ああ、大丈夫でしょ。あれ一瞬どっちに行くと思うけど。なくなってきたな。あの海岸の雲、黄色が。